今日は浅草に来ております。オリーさん、はい、今日は浅草で何をするんでしょうか。はい、今日は江戸庶民の憩いをテーマにお届けしたいと思います。おお、庶民の憩い。当時は歌舞伎や相撲を見に行ったり、タバコをたしなんだりと、江戸の庶民もさまざまな憩いを楽しんでいました。浅草といえば今では観光地というイメージがありますけど、うん、憩いの場だったんですか？そうなんです。もう当時から江戸随一の観光地でありましたし、なんといっても浅草寺様ね、はい、皆さんお参りにいらっしゃってました。その中でも浅草寺様の境内の一角がめちゃくちゃ憩いの場として親しまれていた、はい、ということなんです。いや実はね、はい、その名残が残ってる場所があるので、はい、そちらに行きたいと思っております。行きましょう行きましょう。ちなみにマリアちゃん、浅草はなんか来たりとかはよくしますか？はい、浅草好きなんですよね。あの、うん、ホッピー通りが、あ、ホッピー通りが、はい、ホッピー通りで競馬でこう盛り上がってるおっちゃんたちを当てにしながらホッピーを飲むっていうのが最高ですね。大丈夫ですか？21歳、21歳ちょっと早く老けそうですね。ということで、まず初めにやってきたのは日本で最初の遊園地とされる浅草花屋敷。1853年に開園、第二次世界大戦の影響で一度閉園しますが、1947年に再開、今もなお続いているんです。いや、花屋敷中入ってきましたけど、マリアちゃんいないな。マリアちゃん、オーリーさん、ゆっくり。パンダ見つけちゃいました。乗りたかったんだ。乗りたかった、これ好きだったんですよ。いやー、のしのしやってきましたね、マリアちゃん。オーリーさん、お待たせしました。いや、満喫したね、マリアちゃん。初めてだもんね、初めてなんです。もうテンション上げ上げなんで。そうかそうか、一緒に楽しんでください。おう、じゃあ行こうぜ。ということで、この日が花屋敷デビューのマリアちゃん、せっかくなので花屋敷を楽しみます。当たってる、当たってる、欲しい、いける、あ、やった、やった、嬉しい、やったね、よかったね。ホーリーさん楽しかったですね。次何乗りますか？マリアちゃん、今日は遊びに来たわけじゃないんだよ。あ、そっか、そうだ、憩いだ、憩い。確かにあの遊園地も憩いの場ですけど、江戸時代にはないですよね、遊園地なんて。そうなんです、マリアちゃん、遊園地はなかったんだけど、はい、こちら、はい、花屋敷っていう場所じゃないですか。はい、花屋敷、確かに、なんで花屋敷なんですか？気になりますよね。気になります、はい、じゃん、こちらは江戸時代末期、幕末の頃です。はい、実は造園家の方が花園として開業したのが始まりなの。ここ浅草花屋敷は1853年に造園師の森田六三郎という方によって、牡丹や菊細工を主とした花園として誕生したんです。まさに花のお屋敷、うん、花がたくさんある場所だったっていうことなんですよ。はい、こちらが花園としてにぎわっていた頃の花屋敷です。本当だ。江戸期は茶人、俳人らの集会の場や武家の女性の憩いの場として利用されていたそうです。風流を楽しむ方たちが憩いの場として親しんでいたわけです。今とは違った穏やかな憩いの場ですね。そうなんですよ。これがまあ幕末の頃の古地図です、はい、ここね、浅草寺様、もちろん庶民の憩いの場の一角、はい、本堂の奥、奥山という場所がありまして、はい、ここに、まあ、見せ物小屋とかいろんなものが集まってたんだけれども、その一部がこの花園、花屋敷だったというわけなんです。そうだったんだ。そうなの。だから花屋敷なんですね。その後明治になって遊具が置かれ、徐々に今のような遊園地に変わっていったんです。
ということなんです。そういう歴史があったんですね。そうなのよ。そして花屋敷に来たならやっぱりこれ、日本に現存する最古のローラーコースター。昭和28年から68年間走り続けているんです。マリアちゃん、高いところが苦手だけど大丈夫？花屋敷を満喫し、次に向かったのは、次の憩いの場所は銭湯です。おお、銭湯いいですね。あ、マリアちゃんは銭湯行ったことは？あります、あります。銭湯好きですよ。好きですか？はい、おーほーほー。今日は仕事頑張ったなっていう日は銭湯行ったりしますね。あ、いいよね、広いお風呂ね。いいです。じゃあ早速その銭湯の歴史を学びたいと思います。はいはい、ここめっちゃ家じゃないですか。ごめんください。え、何？いらっしゃいませ。町田さん、こんにちは。お邪魔します。どうぞ。一見普通の家にやってきた私たち、こちらは日本銭湯文化協会の理事町田さんの仕事場なんです。いや、それにしてもすごいお部屋ですね。いろいろ研究して、庶民文化をいろいろ研究してるので、こういうちょっとガラクタみたいなのがあるんですか。はい。ここでマリアちゃんが何かを発見。そこにあったのは、あれが作ったジオラマなんですよ。ジオラマ？はい。江戸時代の。江戸時代のジオラマ、はい、見てもいいですか？はい、どうぞ。町田さん、さまざまな文献で銭湯を研究していくうちに、もっとリアルに江戸時代の銭湯を見てみたいと思い、仲間と一緒にジオラマを作ったそうです。うわぁ、銭湯だ。うわ、面白い。めっちゃ人がたくさんいる。なかなか、ね、立体で見た方がイメージわかるんですよね。しかもこのジオラマ、屋根や壁が外せて中も見やすくなってるんです。いつから銭湯ってあったんですか？あの伊勢の洋一って人がね、はい、銭亀橋、日本銀行のそば、そこであのお風呂始めたんですよ。はい、まあ蒸し風呂なんです。それが最初と言われてますね。どうでも蒸し風呂が最初なんですか？そうです。今みたいにこうお湯を張ったお風呂って湯屋っていう風に言われてて、はい、で、あの蒸し風呂の方をまあ風呂っていう風に言ってたんだよね。まあ、っていうのはその蒸す時に入る室とか、室、風呂っていう感じで、だから湯屋と風呂屋っていうのは当初分かれてたんだけれども、まあ、後にそれがね、ハイブリッドの形が生まれてきて、で最初にお風呂が、できてから20年後ぐらいには、はい、もう本当に江戸中に、まあ、一丁に一軒ぐらいはこういうね、お風呂屋さんができていくっていうぐらいに、みんな大好きになっちゃったの。日本人お風呂大好きですもんね。江戸っ子は特に好き。お風呂、男性も女性も一緒に入ってますね。あの混浴と別浴とかいろんな種類があって、これは一応混浴を、江戸時代男女の混浴は当たり前で、これは江戸末期頃まで続きました。体洗ってくれる人がいるんですか？これ三助さんっていう人。三助さん、はい、こんな感じでね、これ江戸の銭湯の様子なんだけれども、はい、お男性の方がね、ゴシゴシって、三助さん、三助さんがこう背中を流してくれたり、アクを通してくれたりっていうことをなさってて、いいですね。いいですよね。力強くこうゴシゴシ ね、やってくれるの。これを実際に使ってた三助さんの江戸時代と同じ方式の、これを番台で買って自分の前に置いておくと、拍子木で釜場に合図が行って三助さんが出てきて、このあるところに来て、こういうふうに背中流してマッサージする。三助は2013年まで東京都荒川区の銭湯で仕事としている方がいました。さらにこの映像の中に、今では見なくなった風習があるんですが、わかりますか？あれ、お風呂入りに行くのに、うん、何かくぐって入ってますね。あ、気づきになりまして、はい、鳥居みたいになってる。そうなんですよ、これザクロ口って言いまして、ザ
黒口、うん、要は中でこうスチームを炊いてるわけじゃないですか、はいはい、なのでなるべくこう出入り口っていうのは狭い方が湯気が逃げないですよね、はい、あなるほど。昔々の話だけど、はい、鏡を磨くのに鏡を射るのにザクロを使ってたっていうことがあったらしいんですよ。なので鏡を射る、かがんで入る、鏡射るにかけて、はい、ザクロ口っていうお名前で言われてる。しゃれてますね。ザクロ口は明治以降衛生的ではないとして禁止になりなくなってしまいました。ここでまさみさんにクイズです。銭湯の入り口に弓矢が飾ってあるんですが、これは一体何でしょう。10秒でお答えください。なんか洗濯じゃないの、これじゃないの、急に弓矢はいるでしょ、入る、入るってこと、いる、入る。正解は銭湯の看板なんです。あ、全然違う。まあでもでも合ってますよ、考え方合ってます。弓でしょ、はい、弓をいる、はい、弓いる、湯いる、湯いる、湯に入る、はい、っていうことで、まあ、洒落てね、銭湯の看板にダジャレだったんですね。さしていたわけなんです。いや、江戸の人、洒落が好きですね。そうなんですよ。この船は何ですか。あ、これはあの湯船と言いまして。湯船、ええ、あの湯船の語源になったという説もあるんですけどね、はい、湯船ということは、じゃあお風呂なんですか。中はですね、こういう風呂。開いたー、わーすごい、お風呂入ってる、はい、湯船の語源になったともいうこの移動式銭湯は、水路が発達していた江戸時代には郊外に住む銭湯のない人たちに大人気だったんです。まあ、みんな集まってくるということで、はい、お蕎麦屋さんなんかもあってね。本当だ、憩いの場ですね。憩いの場でしょう。江戸っ子の憩い、お風呂の熱い歴史を学びました。続いての庶民の憩いは何でしょうか。はい、まあ、やっぱりね、湯上がりといったら、はい、いっぱい行っときたいじゃないですか。行きたいですね。お酒です、はい、この日本酒がね、はい、庶民の憩いには欠かせないアイテムだったわけ。やってきたのは千代田区神田、1596年創業の老舗酒店を訪ねます。あ、こんにちは。いらっしゃいませ。こんにちは。ごめんください。よろしくお願いいたします。吉村社長、ご無沙汰しております。ご無沙汰しております。その説は大変お世話になりました。以前、松尾さんとお邪魔したことがある豊島屋本店が、去年、新店舗を出店したんです。あの、私どもですね、慶長元年、1996年にですね、酒屋兼一杯飲み屋として、十右衛門というものが、創業いたしまして、お酒を量り売ると同時にですね、おつまみを出したということで、居酒屋ルーツとも言われております。居酒屋のルーツが私たちの大好きな居酒屋の、本当にありがとうございます。ありがとうございます。ご覧になっております。居酒屋のルーツである豊島屋が創業時の商いを復活させるべく、立ち飲み居酒屋を開いたんです。実はこの立ち飲みこそ当時の定番、江戸のスタイルだったんです。当時どんな居酒屋さんってスタイルだったんだろうっていうのをちょっとご覧いただきたいんだけど、もともとはこういった酒屋さんの、まあ、お店先とかでちょっとこうお酒をいただくっていうようなイメージですね。まあ、こっちなんかでもそうなんだけど、あのいわゆるテーブルみたいなのが当時はないですね。うん、もう家具としてないんだよね。あ、なので、まあ、こういうところにちょっと腰掛けて、で、まあ、お酒とおつまみで人々が憩いの場になっていたという。いいですね。いいよね。創業当時から豊島屋さんではあのお酒を作られてたんですか。実は手前どもはですね、日本酒、清酒は江戸時代は作っておりませんで、お酒はですね、はい、関西、当時は関西が上方ですので、はい、そこから出るもの、下り物というんですけども、はい、お酒は下り酒といいまして、関西から樽に入れたお酒を、買わせていただいて、それを量り売りして売らせていただいておりました。江戸で作っていた場所もあるんだけど、はい、もう我々のものはもう下らないものだと、下り酒こそ美味しいんだっていうことでね、大人気だったんです、はい。当時お酒は樽に入れ
樽海船と呼ばれるお酒を運ぶ専用の船で関西から江戸に運ばれていたんです。そんなお酒と一緒に頼むおつまみはどんなものがあったんでしょうか。当時ですね、豆腐田楽、それが一番人気なおつまみだというふうに言われておりまして、その豆腐田楽を現代風にアレンジして、作らせていただいたものをここで楽しんでいただいているということでございますので、もしよろしければお酒と一緒にお試しいただけますか。お酒と一緒いただきます。ぜひ。ありがとうございます。それでは江戸庶民のお酒のおつまみ人気ナンバーワンの豆腐田楽をいただきます。それでは早速いただきます。この味噌が香ばしくって食が進みますね。いやこれはいいおつまみですね。美味しい。いただきます。わかる。美味しい。すごいいいおつまみになる。で、日本酒に合いますよ、これ。日本酒も少しいただきました。まずいただいたのは、創業者の名前がついた十右衛門。味わい深いこだわりの純米酒なんだそうです。十右衛門いただきます。すっごいすっきりしてます。辛口 の、 透き通った味がしますね。おいしい。そして驚きだったのがこちらの江戸酒王子。原材料がすべて東京産というこだわりの純米吟醸酒。いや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 、これ日本酒なんですか。はい。お米で作ってるんですよね。そうです、お酒です。なんでこんなフルーティーなんだろう。いや、やっぱりいつの時代も食べて飲んで、みんなで楽しく話してっていうのが一番の憩いですよね。素晴らしいね。いい文化だ、本当に。いい文化。ここでちょっと一息、小町ランチ。今回の小町ランチは浅草の有名店、浅草寿楽。1924年創業。東京浅草観光に来た人たちや地元の方などの憩いの場として幅広い世代に人気のお店。いや、浅草でランチといえば寿楽さん、定番中の定番、王道ですから。あ、やっぱりもうこの辺りで長くされてるんですね。そうですね、浅草では大正14年から営業しております。はい、和洋中何でもあるお店なんですけれども、お子様からお年寄りまで旅の疲れを癒して、ごゆっくり楽しんでいただきたいなというのをコンセプトで営業しております。いいですね、家族団らんで、憩いの場、楽しみです。そんな家族で楽しめる寿楽で一番人気のメニューが、はい、失礼いたします、当店一番人気の大人のお子様ランチでございます。本当だ、テンション上がりますね。これ食べたいもん、全部入ってんじゃん。そう、もう私もお子様ランチ卒業して10年ぐらい経ちますから。あ、つい最近だね。距離感が違うわ。いただきます。召し上がれ。お子様ランチといえばハンバーグ。お肉がしっかりしててジューシーですね。テンション上がる。じゃあ次はオムライスいただきます。卵がとろとろ、めっちゃ美味しいです。お子様ランチより格段に大人ですよ。はい、伝わりますか。わかります。なんか卵がね。そうなんですよ、薄っぺらい包んであるオムライスも美味しいんですけど、しっかりふわとろの。いやこれいいですね、美味しい。私が頼んだのは和食の一番人気、天ぷら刺身御膳。いただきます。さっくさく、
隣にいても音聞こえてきますよ。すごいカラッと上がってる。いや美味しいわこれ。やっぱりジュラクさんの良さってさ、こう洋食食べてる隣で和食がいただけるところだよね。いろんなメニューがあるからさ、家族で全然違う、ね、メニューを頼めるっていうのが本当いいところだと思う。家族団らんでご飯食べるってやっぱりいいですよね、懐かしい。さまざまな江戸庶民の憩いを堪能した一日でした。